はい、稲妻クラストでーす。これの状態でわかるか？はーい。はい。今回は、ここら辺のね、雑草を刈りまくってからの畑を作る。筒がないじゃんって言ってるでしょ。そんなのお構いなし。どっかからね、取ってくりゃいいんよ。どっかから水を引いてくりゃいいんよ。確かね、水は7マスぐらいだったかな。手振った。くせ。結構いっちゃった。なんか全然雑草がない。なんなのこのシダの葉っていうかさ、こればっかり。丸石。お前なんだ？苔石？なんもない。なんか俺めっちゃ怪しいんやけど。実際このゲームじゃない。このマインクラフトはね、あんま、このモッドやったことない。誰かやってる人いない？人気 YouTuber で面白いやつ。どこあった？種7個か。レンチ。無駄にレンチを作ったからな、俺。これで8つか。とりあえず畑を作れるところに行く前に、クワを作ろう。棒。苔石。作れねえか。丸石。いざ、農業の実績を習得した。へい、ほう、へい。なんでこんな土がない？よいしょ。まあね、食い物は豚肉とかね、鶏肉とかあるからいいけど、まあいつか困るだろうから、まあちっちゃいの作っとく。はい。別に俺これ事前に準備してたやつじゃありません。どうしよう。どうせなら四方八方あるんだし、四方八方じゃない。三歩あるから、三歩、1、2、3、4、5、3歩5歩。四方八方、三歩5歩。おかしいや。こんぐらいでいいか。おーいし。で、種を植える。種。よーし。大きくなって、いっぱい大きくなるなと、結局大きくなるんだ。ここに、印を立てておく。印を立てておく。こうやってね。で、また、1、2、3、4個ぐらいかな。やったー、うまくいったー。これでしょ、水のほら、このね、水のね、流れのやつがね、1点気になってからなくなったらしいよね。ほら。これ、真上から見たら、もうあれやから、十字焼き。真上っつか、これでも十字架に見える。斜めから見たらあれやけど、真横から、この柱のこの真横から見たら絶対見える。もうね、残りはね、大事なことやっていくよ。ひたすら削る。ひたすら木を掘りまく、
切りまくる。取りまくる。僕原木。僕原木。待ってよ、これ。表示された。お前邪魔じゃん。俺多分 CPU 容率、そっか。こっちで変えてねえはずなんだ。1ギガや。よし。なんか今回の動画早送りばっかりでなんか短い動画になりそうやな。ほいろー。こいつ絶対高えやろ。ほら、絶対高えもん。こういうやつ。こういうやつってどういうやつだよ。めっちゃ高えし。よいしょ。シャベルは持ってないか。よいしょ。で、太いな、お前。お前、ダークオークか。待つよか。これ待つ。まあ、確かに待つか。一瞬奥に見えたわ。なんか知らんけど。なんか知らんけど奥に見えた。絶対これ階段の方がいいわ。これダークオーク取るときに使うあれなのに。採取の仕方なのに。めっちゃ時間かかるんやけど。ほら、もうこれ意図的に植えたとしか思えない。俺植えたっけ？なんか植えた？あれは植えたよ。確かに。よいしょ。ギャッ！なぜ俺はめっちゃ低い声でギャッって言ったの？ギャッって言わないと。あれ出ない。出ねえし。もうその前に声が出ないし。なんで声出ねえんだよ。そして俺削れる前に横にやってるから、全然ダメじゃん。やや速くなったね。よいしょ。すんごく速くなったねって言ったら、ダイヤモンドとか、鉄とかの方が速いけ、そこら辺は言えんだよね。まだお前。まだ続くのか。まだ続くの？終わり？終わりか。この原木削るのにどんくらいかかったやろうな。疲れた。よいしょ。パイ。もう画面用意したんやないこれ。木いっぱい削る前に木が一本だけでいっぱいだったよ。お前もなんかいろいろ繋がってんだな。もう木も大変なんだな、いろいろと。無理やり掘る。あれマジか。1.7 無理やり方式通用せんのか、お前。マジかよ。なんでこんな斜めに並んどるの？俺なんか植えた？なんでお前は2個分あるんだよ。
そろそろ寝よう。おやすみー。なんか新しいバージョンがリリースされたんだってよ。俺はこのままやっていくぜ。めんどくさいから。バージョンアップがめんどくさいから。だって、あれでしょ？元のバージョン上げたら、元のバージョン上げる前にマインクラフトのその 1.7.10 を立ち上げて、で、そこから、前提もっと、フラダダダダなんかダウンロードして、なんかインストールして、で、なんかモッドのファイルができたら、あれでしょ？今度は、あれなんか使うんでしょ？またこれのバージョン探して、で、バージョン探したと思ったら、もう、めんどくさいんだから、バージョンやったら、なんだっけ、なんかいろいろやるんでしょ？32個もできたけど何に使おう。だって、で、あれでしょ？なんか、そうや、曜日クエストもあれしちゃったんや。で、なんだっけ、データの移すの。ほんとやだよ。もっとっつうのはね、いろいろ大変なんやけ。もう、えーっと、そっか。糸と羊毛あったかな？糸と羊毛、ない。木材ばっかり。とりあえずこれでハサミを作れる。なんかここのワールドすんげえ鉱石とか少ないけど。木炭焼こう。もう木はいっぱいある。これ一番削りやすそう。よーし、あった。よし。これで置いて、木材を、1、2。2個で足りるでしょ。確か2個で足りた気がする。1個で足りた？よし、これで OK。2個ぐらい入れとこう。これで足りるかな。何するんだっけ？そうそう、羊毛。ハサミ。いやー、確か羊あっちの方にいた気がするんだな。羊さんやーい。なんでこんな、荒れたやつばっかりな。羊さんやーい。どこにいるんやーい。出てきておくれー。こんな声やけ出てこんのかな。こんなニコニコでめっちゃアンチコメント書かれた、こんな声やけ出ないのかな。すんげえアンチコメントやったわ。いやー、YouTube で本家のチャンネルが YouTube でほんとよかった。ニコニコとかお金かけたくないきさ。
ここ行ったことねえな、だろ。こんな角作ってことは。めっちゃ降ってえな、2マスやけど、さっきのと変わんねえか。それよりも松の木が多すぎる。やった、サトウキビ。やった、サトウキビだ。これ、中の土と変わらん？中の土？あ、土やね。中の土と変わらんね。羊さんやーい。どこに行ったんかーい。俺が嫌いなんかーい。それとも、なんかに取り憑かれたんかーい。それとも別の羊に用があってなんか言ったんかーい。おったはずだぞ。羊が一匹もおらん。羊が一匹、羊が二匹、羊が65匹、羊が78匹、羊毛が1個、羊毛が2個、羊毛が3個、羊毛が6個、羊毛が7個、羊毛が98個、羊毛が1689個、羊毛が1人、魂魄羊毛が2人、半人 1.5 人、3分の2人。羊消えた。サトウキビ植えよう。いやー、消えると思わんかったわ。とりあえず植えとくか。もうちげえよ。ちげえよ。羊が消えた。2匹消えた。3匹消えた。62匹消えて、いなくなる。原木の取り忘れにご注意ください。こっちいるかな？豚がいっぱいおる。俺、あっちのがあると全然豚おらんのよ。あれこっちから行けるぞ。なんか息が持ちそうにない。何ここ。何ここ。ねえこれ。ってことは、隣を掘っていけばいいってことかな。よし。よし。とっさに作業台を作って、作業台を置いて、棒を置いて、丸1丸1置いて、シャベル作って、落ちてったとっさにつるはしで、どこまで流れてるこれ。まだまだ安全かな。めっちゃ無言になった。えっと、多分、掘りすぎても多分下にあると思うんだよね。なんか怖いな。
ダメだ、ダメだ。息が持たん、息が持たん。よいしょ。まだ深いな。めっちゃ深っ。めっちゃ深いんだよ。めっちゃ深えんが、こいつ。どんくらいあるん？まさかこんなことになるとは。松明。ない。これマグマ上がったら怖いんけど。おい、あったって鉱石。やったー。なんか、めっちゃ脱線してる。俺、羊探してんだったっけ？うん。まだ大丈夫か。くそ。めっちゃめ。下から掘らな。もう行かせてくれ。もう大丈夫かな。なんかすっごい見えなくなった。もうちょいあれ行こう。もうちょい行こう。3、4。死ぬー。もうやだ。よかったー。鉄インゴットとか置いといて。歯車置いてなかったけど。ここで死んだやつがいるな。レンチがない。肉がない。マジかー。くっそー。なんかもっとらしいこと全然やってねえけど。ほらー。自動作業台とか作れるんだって。やってみよう。の前にさ、もう、レンチ。